超つゆここのウーレイに関する衝撃の発表にファンは言葉を失いました。私のチャンネルへようこそ。ここに来てくれてとても嬉しいです。ここは、超ロココ、ウーレイ、その他多くのお気に入りのスターに関する最新ニュース、エキサイティングなアップデート、詳細なストーリーをすべてご覧いただける場所です。有名人や最新のトレンドに情熱を傾けているなら、ここはぴったりの場所です。エキサイティングな瞬間を見逃さないように、チャンネル登録、いいね、通知ベルの謳歌をお忘れなく。お気に入りのスターの世界に飛び込みましょう。衝撃的な展開で、超ロココは衝撃の発表を行い、ファンを完全に信じられない気持ちにさせました。才能あふれる女優は最近、これまで秘密にしていた健康状態について打ち明け、その暴露は彼女の支持者を心配させると同時に深く感動させました。しかし、この発表には健康状態に関する最新情報以上の意味がある。超ロ氏は共演者で噂のボーイフレンドであるウーレイとの関係についても触れ、世界中のファンの間で感情の波を引き起こした。大暴露、超ロ氏の健康状態。何ヶ月もの間、超ロ氏は自身の健康上の問題を秘密にし、ソーシャルメディアの投稿でいくつかの困難な瞬間をほのめかすだけだった。しかし今回、独占インタビューで、女優は最近の健康問題とそれが個人的にも仕事上でも彼女に与えた影響について打ち明けた。超ロ氏は慢性的な疲労とストレスに悩まされていたことを明らかにした。それが全体的な健康状態の悪化につながった。私は長い間自分を酷使してきましたと彼女は説明した。仕事のスケジュールとファンのためにベストを尽くさなければならないという絶え間ないプレッシャーで、それが健康にどれほど影響しているか気づきませんでした。大変な時期でしたが、私は自分の世話をすることを学んでいます。彼女が精神的、肉体的疲労に苦しんでいることを認めたことは、多くの人にとって驚きだった。特に超ロココはスクリーン上でのエネルギッシュで陽気な性格で知られているためだ。ファンは女優の健康を心配し、ソーシャルメディアプラットフォームで愛とサポートのメッセージを送ってきた。エンターテインメント業界での仕事の過酷な要求を心配する人も多く、超つゆこのようなスターは長時間働き、常に世間の注目を集める必要がある。超つゆこの回復におけるウーレイの役割健康状態の更新だけでは十分感動的ではなかったかのように、超ロココは共演者で噂のボーイフレンドであるウーレイから受けたサポートについても少し話した。ファンは長い間彼らの関係の性質について推測しており、この最新の発表は火に油を注ぐだけだった。超ロココはウーレイについて話すとき明らかに感動しており、この困難な時期に彼を支えと呼んだ。彼は信じられないほど支えになってくれましたと彼女は語った。もう続けられないと感じる日もありましたが彼はいつも私のそばにいて、休んで自分を大事にするように励ましてくれました。この発言はファンの間で騒動を引き起こし、その多くは、超ロココが健康問題に正直に取り組み、ウーレイが彼女の回復に果たした役割が彼らの関係を微妙に裏付けていると考えています。このカップルは交際を正式に認めたことはありませんが彼らの親密な絆は広く推測されてきました。ファンの反応、溢れ出る愛とサポート。発表以来、ソーシャルメディアは超つゆここのファンからの反応で溢れています。多くの人が彼女の健康を深く心配していますが、大多数は彼女の強さと回復力に感嘆しています。主なファンの反応は次の通りです。つゆここがこんなことを経験しているなんて信じられません。彼女はいつもエネルギーに満ち溢れていて、苦労してきたことを知ると胸が張り裂けそうになります。ウーレイは彼女のそばにいるのに素晴らしい人のように思えます。チャオルー氏は本当に勇敢です。私たちはみんな、私たちのアイドルも人間だということを忘れてはいけません。彼女が当然受けるに値する休息を得られることを願っています。ルー氏、自分の健康についてオープンに話すなんて、あなたはとても勇気があります。お大事に、まずは自分のことを、ウーレイはあなたがいて幸運です。私たちはみんなあなたのためにここにいます。ウーレイがそばにいてくれて本当に嬉しいです。彼らはただの共演者ではなく、心からお互いを気にかけているようです。彼らは美しいカップルです。とても感動的です。ルー氏、あなたは私たち全員からたくさんの愛を受けています。お大事に、そしてよく治してください。チャオルー氏のキャリアへの影響。チャオルー氏の健康発表により、多くの人がこれが彼女のキャリアの今後に何を意味するのか疑問に思っています。
ラブライクザギャラクシーやマイディアガーディアンなどのヒットドラマでの印象的な演技で知られるこの女優は彼女の仕事に対する倫理観とキャラクターに容易に命を吹き込む能力を称賛する熱心なファンベースを築いてきました。しかし、最近の彼女の苦闘により、ファンはチャオルー氏がキャリアよりも健康を優先するために一歩後退することを望んでいます。インタビューで、チョウロココは多忙なスケジュールを減らし、セルフケアにもっと力を入れていくつもりだとほのめかした。仕事は大好きですが、健康が第一だと気づきましたと彼女は認めた。一歩ずつ物事を進め、必要な時にノーという方法を学んでいます。ファンからの愛とサポートは私にとってかけがえのないものです。ベストを尽くしたいと思っていますが、そのためには健康でいる必要もあります。健康を優先するという彼女の決断は、ファンや業界の専門家から圧倒的な支持を得ている。特にスターが限界まで自分を追い込む必要性を感じることが多い業界で彼女が直面するプレッシャーについてオープンで正直であることに、多くの人が称賛している。チョウロココとウーレイの関係本当は何が起きているのか？超つゆ子の健康状態は当然ながら最近の発表の焦点となっているが、ファンは彼女とウーレイの関係がどうなっているのか気になって仕方がない。何ヶ月もの間、オンスクリーンでもオフスクリーンでも否定できない相性の良さから、二人の恋愛関係の可能性についての噂が渦巻いていた。この困難な時期にウーレイが心の支えになっているという超つゆ子コのコメントは、憶測をさらに煽るだけだった。二人が強い絆で結ばれていることは明らかで、多くのファンは、二人の関係が公に認められたことで、二人の関係が正式に発表されることを期待している。これを聞いて、二人はただの友達以上の関係だと確信した、とあるファンはツイートした。ウーレイはきっと優しくて思いやりのある人なんだろう。ルーシが困難な時期を乗り越えるためにまさに必要なパートナーだ。他の人たちは、画面上でも実生活でも彼らの相性は否定できないと指摘している。彼らは完璧にフィットしていますと別のファンはコメントした。彼らの間には愛と尊敬の念が見て取れます。彼らは本当にパワフルなカップルです。超つゆ子の今後は、彼女の健康上の問題が公になった今、多くの人が超つゆ子の今後を知りたいと考えている。彼女は回復に集中するために演技を休むのか、それとも新しいプロジェクトに取り組み続けるのか？彼女は将来の計画について具体的なことは明かさなかったが、チョウロココは今後にワクワクしていることをほのめかした。一日一日を大切にしていますと彼女は言った。エキサイティングなプロジェクトがいくつか予定されていますが、私の優先事項は健康で幸せでいることです。ファンは彼女が回復に必要な時間を取り、これまで以上に強くなって戻ってくることを期待している。最終的な考え、チョウロココが自身の健康とウーレイとの関係について驚くべき発表をしたことにより、ファンは心配と感情的になりました。彼女の苦悩について聞くのは胸が張り裂ける思いですが、ファンやウーレイから彼女がどれだけサポートを受けているかを知ると、信じられないほど感動します。チョウロココは回復力があり強い人物であることは明らかで彼女が立ち直り、準備ができたら再びスポットライトを浴びるのを見るのが待ちきれません。それまでの間、私たちは彼女のあらゆる段階をサポートし続けます。ご視聴ありがとうございました。チョウロココ、ウーレイ、そしてあなたのお気に入りのスター全員の最新情報については、にご注目ください。最新ニュースやゴシップを受け取るには、いいね、コメント、登録をお忘れなく。